じゃあ改めまして、本日よろしくお願いいたします。これ見えますよね。はい、関口でございます。まあ、先ほどご紹介いただきまして、まあ、編集者といいますか、この業界のリビュー業界の人間です。で、まあ、今日はカニのチラシを作りまして、小さな美容室には。で、そこでちょっと気づいたことが面白いなと思っているので、その辺をちょっと皆さんと情報共有できていけたらいいなと思っています。でですね、まず最初にですね、まあ、写真とか動画とか全然何でもいいんで、ガンガン撮っていただいて、どんどん拡散していただければと思っております。僕の、まあ、やりたいことはあれなんですよね。皆さんのお店の成功事例をみんなと一緒に共有して、でそこからまたみんなのお店のなんか事例につながればいいかななんて思ってるんですよね。だから本当に編集者ですね。基本的に裏方の人間です。で、まあ、今日はね、こんな良かったです。スーツ着てきて、こういうなんか一番高いところから。普段はチラシです。もう生徒さんがもう分かってる通りも、普段はチラシでもなんか汚い格好してるんで、まあ、こういうイメージはないです。勘違いしないでくださいね。そんな偉そうなことも言わないし、まあまあ、その辺についてですね。で、先ほどもちょっとご紹介いただいたように、リビオトケ出版、リオトケ、松下さんがあれですね、連載されている、リオトケとか、サローナとか、そういう雑誌を作業界誌を作っている出版社に、いまして、16年ぐらいかな、いまして、そこで編集をずっとやってました。でまあ、リオ時計、理系とか、あと最後6年ぐらいかな、ずっとサローナという雑誌を担当してたんですね。で、まあ、サローナ、まあ、名前の通り経営の雑誌なんですけども、そのなんていうのかな、堅苦しい雑誌にはしたくなかったので、要は例えば経営論とかそういうものを載せる雑誌ではなくって、いろんなお店で実際にやってることをバンバン紹介させてもらう。置き看板こう作ったよとか、こういうポップ作ったよとか、そういったのを紹介させていただいたんですね。で、もともとなんかやっててね、もともとそういうのが好きだったのか、なんかハマってきたんですよ。そのヘアサロンの販売促進ですか、の方になんか、あ、俺相性いいんだななんて思い始めて、で現在その自分で個人としてやってるというところなんですね。であとですね、まあ、そのリビュー教育出版にいた頃から、利用者カフェという講習会、経営講習会というとちょっとなんていうかな、大げさなんですけども、まあいろんな講師というか、なんていうかな、現場の人、みんな利用者さんに来てもらって、なんかその肩書きとかじゃなくて、なんか面白いことをやってる利用者さん、美容師さんがなんかこう飲み会とかで話してて、あ、俺この間こんなことがあったんだよなんて話を聞いたら、それ面白いから、じゃあちょっと今度話してよみたいな、そういうノリで毎回やってるんですね。で、利用者カフェがね、左上はですね、そう、100万夫婦、売上100万夫婦って言って、奥さんも100万月ね、でご主人も月100万売上げるっていう、立川というところにあるんですけど、場所はねそんなに良くないんですよ。裏通りで、で雑居ビルの2階で100万100万月すげえな話になって、で、まあ、それまでじゃあちょっと話してよみたいなことをやったりとかですね。あとは、そうですね、この松野さんですね、松野さんの、ね、息子さんにもご協力いただきまして、お昼休みがねあって、時間営業時間が短くし短縮してお昼休みを作って、で夏休み2回でしたっけね、2月なんかほとんど休んでるんですもんね。そんな感じで、でも売り上げがキープしてるって話になって、あ、面白いじゃんそれっていうことで、で松野さんに話してもらったりとかですね。あと、まあ、銀座リウチカフェやった時はもう50歳で独立した美容師さんがいて、でしかも働いてたお店が都内で、出店したのが埼玉っていう、だからゼロからスタート、50歳からね。あと、そこの、右 の, その女性、まあね、まあ、このぐらいまでいっちゃうと、もう年齢いっちゃってもいいと思うんですけど、72でお店出したのかな、リュウシさんで。
すげえなって話になって、で、さらに面白いのは、70で独立か、で、72かな、あのリニューアルオープンとか、移転オープンだ、一軒家サロンにして、で、やっちゃってるっていう、すげえな、ごっさんみたいな、そんな、じゃあ何やってるのか、実際っていうのを話を聞いたりとかですね、そういうことをやってたりとかします。うん、まあ、そっちに一番下なんか、あのオリジナルシャンプーを作ってですね、月間売り上げ、シャンプーだけで100万になったっていう、オリジナルシャンプーでね。で、普通のシャンプーって7掛けとかでしょ、入ってるじゃないですか。オリジナルだから自分で価格つけられるんですよね。だからもう5掛けぐらいで入ってきてる計算だったのかな、確か。そういうことをやってる理容室の方ですね。やっぱそう聞いたら、やっぱ理容のお客様はまだまだなんか商品買ってくれるよっていうことを教えてくれたりとかですね。こういうことも言ってます。で、まあ、ちょっと宣伝になっちゃうんだけど、来年1月にですね、その僕が最近注目してるね、3人の後継ぎ美容師さんがいるんですよね。さっきの松野さんもそうなんですけど、あと、あの来週やるんですけども、あの昨年の、ね、新規客が100人、新規年間100人のお客様が来たっていう小さな美容室の後継ぎさんがいて、そこで何やってるのかとか、あとこの間の埼玉の美容師さん後継ぎなんですけど、平均、客単価の平均額が3800円とか4000円ぐらいだったんだけど、8年かけて平均単価7800円で上げたっていう親子3人の美容室の後継ぎさんがいて、まあ、その人にちょっといろいろ語ってもらおうかなと思ってですね、こんな感じで、なんかこう基本的にその面白い美容師さんが集まるような経営講習会というか情報共有会というか、そんなのもやってます。あとですね、今日ちょっと時間が最後あればですね、あの今やってることとして、あの薄毛治療クリニック、あの AGA クリニックですか、と美容室の今コラボ企画をちょっとやってまして、コラボというか連動企画。であの要は、美容室のお客様で、その薄毛治療に興味がある人がいたら、薄毛治療クリニックに紹介してもらうという、そこで紹介料が入ってくるということを仕組みとして作ってて、OK ですか、こんな感じ。これは医者、お医者さんですね、左側が。右側は小田原の佐藤さんですね。こんな感じで、ね、一緒に写真撮ったりとかですね。で、このお医者さん、僕の10個目だから57かな。若いねっていう話で。やっぱアンチエイジング系というか、あ、そうね、松野さんともね、この提携クリニック、あ、提携利用してたんですよね。何かもご紹介いただいたりとかですね、してます。こんな感じのなんかイベントみたいなのもやってます。で、うん、この辺ちょっと最後触れられるようだったら触れていきたいなと思ってます。であと最近はですね、あの、まあ、中央理美容専門学校の卒業生で、で、あの、まあ、中央の卒業生は多分してると思うんですけど、セントラルというその機関紙を発行してるんですね、中央校が。で、それは去年かなぐらいからちょっとリニューアルするんで。で、関口お前ちょっと手伝えっていうことを言われまして、で、そっちの編集もやってます。それで、その話をして、今度あの今日来るんだよなんて中央校に行ったらですね、じゃあぜひ皆さんにプレゼントしてくれっていうことでですね、あのセントラル持ってきまして、あのファイルに入れてありますんで、お持ち帰りください。で、もしよろしければですね、最後にその購読の用事がありますので、そこに書いていただいて連絡いただくと、そうするとセントラルが届くという流れになってます。こういう編集もやってます。あ、でさっきね、その遠藤さんの、その学生さんの話に触れてたじゃないですか。で、僕もね、やっぱこのセントラルでね、あの学生さんのアンケートをやってるんですね、時々。で、どういうお店に入りたいですかっていうことを質問したらですね、意外だったのが、あのね、お店の雰囲気がいいサロン、お店のいい雰囲気がいいお店に入りたいっていうのが圧倒的に多かったんですね。僕最初、その給料がいいとか、要は労働条件がいいかなと思ったんだけど、あ、今の子ってちゃんと見てる子は見てるんだなっていう、そういうなんかことがあったんですね。だから結構学生さん見てると面白かったりします。あとですね、なんていうのかな、ボランティアじゃないんだけど、これ一番右がですね、ちょうどあの熊本地震ですかの時に、被災された美容室の、まあ、理容室、理美容室の早野さんっていうところなんですけど、で Facebook に来たらですね、早野さんですね、なんかいち早くその再開できたから、
あの無料シャンプーをやってるっていうことを Facebook でこうアップしてたんですね。で、あ、じゃあいいやと思って、俺それでなんかチラシ作ろうと思って、で、チラシを作ってですね、で、真ん中のやつですね、無料シャンプーをこのお店でやってるっていうチラシを作ってですね、データですね、データを作って、そのままデータを送って、で、ハイムさんがその印刷して、もうバンバン配っていいですよって、たらですね、配ってくれまして、やっぱこういうその、なんか、地震とか、なんかそういう震災があった時はですね、やっぱりね、紙がやっぱ効果的だっていうことなんですよね。あのツイッターとかに上げて もう電気が来てないんで見れないっていう状況なので、やっぱそういう時は紙で、もうなんか行列とかができちゃってですね、すごいなんか好評だったらしいんですね、新聞とか出ちゃって。こういうのもね、あの時々やってます。一番左はこの間の千葉の地震ですか、あ、台風の時ですね。やっぱり無料シャンプーやってるっていうことで、じゃあ、あの、なんていうのか、僕つあの作りますから、あのお金とかいらないんでね、作りますからって言ったら、じゃあ作ってくれって言われて作って、やっぱそれもかかってきました。なので今後なんかだから、もしかしたらなんか皆さんの周りでもこういうなんか震災があって、その無料シャンプーをやるっていうことになって、で僕のところ連絡くれればこういった感じであのデータを作らせてもらいますので、何かあったらご一報いただければと思ってます。で、私こんなこと言ってます。最後ですね、あのさっき言ったその案内チラシを作ってますということです。で、これがですね、今日の本題になります。で、まあ、軽くですね、経歴、まあ、さっきも何回も触れたその中央校出てます。で、都内の理容室で4年半理容師として働いてて、で、理容教育出版で16年間働いてて、で、独立させていただきました。で、あの、なんていうのかな、時々こういった感じでそのお話をさせていただく際に必ずちょっと言ってるのは、あの、ま、その前触れたその100万夫婦の理容師カフェの時に、結構大人数の理容師さんが集まってくれたんですね。で、その時にちょっとアンケートを取ろうと思って、で、売り上げが、要は実際売り上げが、あなたのお店は売り上げが上がりましたか、下がりましたか、横ばいですかっていう、その3つの選択肢で、あの、シールを貼ってもらったんです、参加者に。どれですかって言って。で、一番左の多いところがあるじゃないですか。あれが、売り上げが上がりましたっていう人なんですよね。で、一番右が、売り上げが下がりましたっていう数字なんですよね。で、あれと思う方もいると思うんですけど、結構、なんていうのかな、うちらの業界で言われてるのは、売り上げ下がってるのが、もう8割ぐらいで、上がってるのが1割、2割ぐらいなんていう話とか、データとかよく目にしたり耳にしたりすると思うんですよね。実際に、これがあれですよね、あの NBBA さんですね、あの水物メーカーさんの協会の取ったデータでは、もう売上ダウンが6割。これは美容室も含めてですからね。こういった数字が多分一般的だと思うんだけど、僕が個人的に取ったアンケートというか統計では、売り上げ上がってる人が、62%。だから一般的なデータと真逆なんですよね。で、面白いなと思ったんです。で、そもそもなんでこういうアンケートを取ろうかなと思ったのは、なんかみんな、うちの業界は不況だ不況だとかって言ってたりするじゃないですか。でも僕はそうは思えなかったんですね。僕が知ってるその利用者の方は大体売り上げ良かったりとかしてるから、なんでみんな売り上げが下がってるっていうんだろうなと思っての試しにやってみたら、こういった数字だったんですね。だから、まあ確かにその業界全体として売り上げが下がってる業界かもしれないけれども、少なくとも一部の方に限ってはちゃんと売り上げ上げてるよっていうことなんですよね。で、何が違うかと、これはその利用資格という経営講習会に参加された方なんですよ。つまり、時間とお金をかけて勉強しに来てくれてる方は、確実に売り上げが上がってるっていうことなんですよね。だから、景気が悪いとか、業界のイメージが悪いからとか、そういったので売り上げが下がるってことはないってことなんですよね。ちゃんとやればちゃんと上がるってことなんですよね。で、それを僕はなんか毎回いろんなところで、こう、誘われたら言うようにしてます。だからやればちゃんと売上上がるっていうことなので、決してうちらの業界は衰退産業ではないと
ということです。はい、でいよいよ本題開始です。ですね、実は一昨年かな、うん、そうですね、まあいつも遊びに行ってる美容室でですね、店長さんが独立をするということで、で関口お前そういうなんかチラシとか好きなんだからちょっと作ってくれよと、チラシを。あ、わかりましたって言ってチラシを作ったんですね、小さな美容室。でそれの、まあ、成果というか反応率がまあ面白い結果になったので、あ、これはちょっとなんかみんなと情報共有したいなっていうことで、最近はこの紙のチラシの話をさせていただいてます。以前は僕潜入取材に行っていろんなところで新規のお客様になりすましてこう紙切りって言って、でそこでその気づいたことを情報共有してたんですけど、最近その潜入取材ちょっと受けてなくてですね、理由はそのなんか新人さん、学校卒業したての美容師さんのカットモデルを最近やるようになってて、でなかなかその行けなくなっちゃって、で最近はこの紙チラシの話をさせてもらっています。で何て言うのかな、その俺が僕が偉いとかそういう話じゃないんです。紙チラシを僕が作ったというか、その、まあ、編集者ですからね、雑誌の編集者ですから、その企画を考えて取材をさせてもらいました。で、まあ、一緒にやってたそのレイアウトっていうか、その紙面を構成するデザインしてくれる方にデータを渡しして、で、チラシを作った美容師夫婦が一生懸命ポスティングっていうか配布してくれたんですね。だからこの3社が何ていうのかな、それぞれの仕事をした、それぞれがそれぞれの仕事をした結果が良かったっていうことなんですね。だからどれか一つ欠けてもその結果にはつながらなかったっていうことなんですね。一応ですね、まあ、全員ほぼチラシ制作の素人、ど素人たちが作りました。でですね、まあその Facebook でですね、その、まあ、作って納品して、でその後なんか反応あったら教えてねなんて一言言ってですね、でそこからその後日こういうメッセージが届いたんですね。でそもそもはこのメッセージから始まります。まあチラシに反応いいですよっていうことで、で、まあ、来てくれたお客様の声とか、なんていうかな、チラシを見て行ったことがないにもかかわらずお店を紹介してくれてる方がいるとかね、あとはその商店街の人が評判が良かったですなんていう言葉をいただいたんですね。でこの辺からこう、あ、そうなんだ、良かった良かったみたいなことで、で、まあこういうチラシなんですね、その作ったチラシっていうのが、40代半ば の理容師夫婦です。で千葉県のあれですね、雑居ビルの2階なんですよね、路面電車じゃないんですね。で外からちょっと入りにくい、気づきにくいというか、まあ、正直言って立地は悪いです。で、まあ、そんな中でこういった形でちょっと作らせていただきましてですね、大丈夫ですか。反応率、この時はですね、反応率が 0.6% だったかな。で、0.6% ということは、要は、1000枚巻いて6人ということですね。で、巻いたのは1万枚、1万巻いて、この時は 0.6 だから60人のお客様ですか。新規のお客さんですね。で、結果的に68までいったのかな、いってるんですね。また、じわじわ効果が出ているということです。で、ちなみにその紙のチラシの平均反応率は 0.1% というふうに言われています、一般的には。うちらの業界、利用室、リビオに限らず、例えばほら、チラシって見てすぐ反応できるチラシ、反応できる業態、例えば飲食店とか見て今お腹空いてない、明日だったらいけるとか、そういう業態とうちらのように紙チラシだからすぐ減らさないと行くかっていう話じゃないですか。行かないじゃないですか。伸びてなかったりとか、今行ってるところがあったりとか。つまりその効果がすぐ出にくいっていう業種、うちらの業界ですね、美容業界は
0.1%、で飲食の場合は1%これですね、平均値が。だから約6倍、平均値の約6倍の数字になったんですね。で、僕がやることはそれを誰かに自慢するんじゃなくって、なんでそうなったのかっていうことを分析して、それをみんなとまた情報共有して、でみんながもしかしたら同じような形でやってくれれば売り上げにつながるんじゃないかなっていうことなんですよね。なんていうのかな、ほとんど紙チラシってほぼ今作られてないような気がします。うちの郵便受けにもあんま来ないし、特に利用室なんかは。だからみんな多分とか思ってるかもしれないんですけども、なんていうのかな、なんかほら経営の本とか読むと大体書いてあるのは、なんかみんながやってないことをやりましょうとかってよく書いてあるじゃないですか。勘違いしたことにそうなんですよね。みんながやってないからやらないじゃなくて、みんながやってないからやってみようということかなとは思ってます。ですね、そうですね、6%ですね。で、そうですね、このなんでここまで反応率が伸びた、良くなったのかっていうことをちょっと分析したのがあって、今言ったように、同業他社、利用室がほとんどやってない、俗に言うそのブルーオーシャンのやつですか、やったもん勝ちのところですね。で、なんでそのじゃあチラシを作らない、配布しないのかなと思って、やっぱ聞いていくと、面倒くさいと、それぞれが、ぶっちゃけ作るの面倒くさい、配るの面倒くさいっていうのはほとんどの理由だと思います。で、それがいい悪いは別としてね、そういうもんなんですよね。だと紙のチラシっていうと、皆さんイメージするのは、例えばスーパーの安売りチラシとか、で安い美容室のディスカウントチラシとか、そういうイメージを持たれるかもしれないんですけども、なんていうのかな、チラシの伝えるべきことはそうじゃないっていうことなんですよね。だから、なんとなくチラシイコール安売りの提案っていうイメージがあって、じゃあうちはやりたくないなっていう人も多かったりするのかなっていうことなんですよね。だと、みんながやってないからやってませんっていう、そういう理由で多分チラシを作らないのかなとは思ってます。だから、そこをまずちょっと勘違いですよっていうことを前提として、でやれば効果が出るし、ちゃんとつながりますよってことなんですよね。あと同業他社はね、基本的にやってない、つまりいい成功事例に触れてないっていうことも考えられるかなと思ったんですね。ちゃんとしたチラシを見てないっていうこともあって、やれてないのかなっていうことにもなりました。はい。で、僕はですね、そのチラシを、作るというか、作ろうと思った時に、一番最初に思ったのは、僕もさっき言ったように編集者なので、チラシを作るっていうよりも、その雑誌を作る感覚で、この夫婦、利用者夫婦2人をどう紹介しようかなと思ったんですよね。だからチラシというよりも雑誌を作る感覚で、じゃあどう編集しようかということで、まず作ってみました。で、その時にですね、雑誌の中で取材をさせてもらって記事を書くといった時に、やっぱり一番最初考えるのは、何をどうやって伝えようかなということを考えるんですよね。で、雑誌の感覚で作ってみた。で、最終的にはその利用者夫婦が見た人が身近に感じられるようになれたらいいかなと思ったんですよね。安売りとかじゃなくて。で、そのレイアウトを担当してくれた方にですね、デザインを担当してくれた方に、やっぱりその、おかげさまで 0.6%、平均値の6倍以上の効果が出てます、ありがとうございますみたいな感じでこう連絡したらですね、やっぱそのレイアウトしてくれてる方もですね、やっぱその、なんかまず見やすいし、で保存しておける内容だったからいいんじゃないのっていう話になったんですよね。で、もっと言えば、そのなんか働いてる人を紹介するっていうのは面白いよねっていうことなんですよね。だから、だからチラシでその働いてる人を紹介するっていう路線は
間違ってはいなかったんだなっていうことは僕とデザイナーさんとの共通認識になりました。でですね、まあ、これがさっきの出てきたチラシなんですけども、まあ、ちょっとねここで問題というかって言ったら前回ですねちょっと感動するという方がですねすぐ答え言っちゃったんですけども、あの分かったとしてもちょっと分からないふりしてというのがあってですね、ちょっとみんなで考えてみたいと思います。まあほぼ多くのチラシには必ず掲載されている情報があるんだけど、ここのチラシの中にはそれがないんです。まあないというかあえて掲載しなかったんですけども、それをちょっとみんなで考えてみたら見てみたいなとか思ってるんですけども、もうもしかして分かった人もいます？あ結構すごいすごいすごい、あすごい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 、大体チラシっていうとその2つ載ってるんですよね。ちょっとね後ろの方とか多分見にくいかもしれないんで、ちょっと前に来ても見てもらってもいいので、で5分間でさっき聞いたらその喫煙所が近いっていうことで、喫煙者の人多分もうそろそろ多分やり切れになってると思うから、一旦5分間休憩して見に来る人は前に見に来てもらって、タバコ吸いに行く人に行ってもらって、約5分経ったらもう一回再開しますので、一旦じゃあちょっと皆さんこう立ち上がってもらってですね、これ見るなり、何なりしていただきたいと思います。みんなタバコ吸わないんですか？喫煙していないんですか？僕はもうタバコやめたからです。大体チラシっていうと思ってるものが。よかった、今日なんかみんな。